皆さん、こんにちは。ゆみチャンネルへようこそ。今回は、見てる人何人かわかるかもしれないんですけど、今、中学校3年生なんですけど、中学校3年になると、大体高校とかをちょっと気にし始めて、夏休みとか今の時期頃だと説明会とか見に行く人が多いと思うんですけど、そんな中で自分は何校か行ってきたんですけど、同じく学校とかについて知りたい人もなかなかちょっと取れなくて、今コロナ禍だから予約とかしないといけないみたいな感じもあって、なかなか取れない人もいるので、その取れなかった人たちのためにどういった内容を話してたのかとか、そういうのを、今回の動画で話していきたいと思います。今日お話しするのは伊勢原市にある工場高校に行ってきたんですけど、昨日自分は工場高校と出会ったのは1年の時に部活吹奏楽に所属してるんですけど、その吹奏楽の練習みたいな感じで工場高校行って、その大学の人たちとかちゃんとプロとして演奏してる人たちに教わったりとか、そういう会がその高校で開かれて、その高校のパンフレットとかいろいろもらって、本当に初めて本当に会った高校だったので、本当にすごい思い出に残ってて、1年の頃だったし、すごい広くて、本当に工場高校は広くて大きくて、一応私立だから、施設も結構整ってて、体育館なんかはもう本当に5校分ぐらいの人数がもう普通に入れるような感じだったから、本当にすごく広くて、吹奏楽部も本当にすごい上手くて、だからすごい心に残ってるんですよ。で、自分としてはこの高校に行きたかった理由は、最初も言ったけど、本当にすごい思い出に残ってるから、見に行きたいなっていう風に思ってて、で多分多く見に行く人たちはすごい工場高校はすごい施設が整ってるっていうのが多分一番大きいポイントだと思うし、今ではICT とかそういうタブレットとかの勉強を使う授業が工場高校では結構増えてるから、そういうのに興味ある人は多分工場高校にちょっと行きたいなっていうふうに思う人が多いと思うんですけど、自分としては吹奏楽部とかそういうのも見に行きたいし、施設も確かに綺麗だからそれも見に行きたいっていうのを思って見に行ったんですけど、でもちろん着いた時本当にすごい施設は綺麗で、結構私立の方が部活動が多い気がするんですよね。はい、グラウンドとかも一つだけじゃなくて、いろんなテニスのコートだったり野球のコートだったりっていうのがたくさんコートあるので、施設も結構整ってるから、どの部活も自分の力を発揮できるようになってるし、本当に6階建てだし本当に広いので、たくさんの人数もいて、多分先生方とかにも何人かあったんですけど、結構な先生がいて、多分授業の中でも1クラス30人ぐらいの席が多かったんですけど、クラスの中見てたら先生たちが1クラスに2人ぐらいいるとしたら、結構な勉強環境が整ってるかなっていうふうに思って、あと他には実習室も本当にすごい広い感じだったので、勉強をするっていう感じだったらすごい環境は整ってるなっていうふうに思いました。で、説明会の方なんですけど、説明会の、自分が行ったやつは工場高校は来校型があって、学校に行って話を聞くやつもあれば、家からズームとかを通して、多分ズームを通して話をするっていうのもあるんですけど、自分としては工場高校に行く目的は学校とかを見る目的だったから、学校行きたいなっていうふうに思って来校型に申請したので、予約したので、そちらの方にしかどうなったかしか言えないんですけど、来校型の方はクラスごとに何人か、20人ぐらいの保護者と子供で入って、スクリーンを通して校長先生の話だったり、その学校に対しての VTR みたいな感じのものとかを見せられたりして、最初の待ち時間とかは部活動紹介で、
どの部活がどういう風な活動をしてるみたいな感じとかを見せてもらいました。で多分本当だったら部活動紹介とかだけじゃなくて部活動見学もできてたはずなんですけど、その行った時に先生の方からもお話があったんですけど、こういうコロナ禍だからあんまりそういうのはできないっていう風になっちゃって、生徒たちが本当は登校して、普通いつも通りの生活をするのを見学するっていう回だったんですけど、それがちょっと難しくなって動画だけだったので、その次の話そうとしたところなんですけど、全体的としてちょっともう少し見たかったなっていう風なのは残ってます。その施設とかその学校内とかはすごい見れたし、本当にいろんなところ出歩きグラウンドとかも普通に見れるような感じだったので、本当にすごい自由な感じでいろんなところ見回ることができたので、すごい良かったんですけど、説明会としてなんか動画とかが多かったり、その Zoom とかを通して話すことが多かったので、できればそういう風な直接話した方がなんて言うんだろう、多く伝わるし、もう少し部活動とかだけじゃなくて、その学校について多分いろいろ学校とかに入ろうと思ってても不安があったりとか、そういうのあると思うから、そういうのをもう少しなんか全体的として話してほしかったなっていう風なのはあるんですけど、部活動見学もしてみたかったなっていうのもあるんですけど、全体的として本当にすごく楽しかったし、やっぱり工場高校っていいなっていうふうに改めて思えたので、本当に施設とかも綺麗なんだし、勉強面とかは本当にタブレット1台1人1台だから、本当に勉強としては対応してあるから、本当勉強とか頑張って部活も両立したいっていう人は工場高校すごいおすすめします。工場高校自身もそう言ってますよね。勉強と部活を両立できる生徒の育成みたいな感じなので、目標がそうだから、そういう風なことを目指してる人は工場高校をおすすめします。あとすごい気になることとか、学校内にカフェテリアがあるのは多分工場高校のなんていうんだろう、すごいところの一つだと思うんですけど、多分私立の方だったらどの高校もカフェテリアとかはあると思うんですけど、公立とかはあんまないっていうか、ほとんどないと思うので、それも一つのなんていうんだろう、嬉しいことかな。なんか弁当とかも作らなくてもいいし、パンフレットとか読んでて、なんか卒業生の言葉みたいなとかあって、出身中学校みたいなとかあったり書いてあったんですけど、その伊勢原市って結構自分の住んでるところからは遠いけど、本当に横浜から来てる人とかもいれば、小田原の方から行ってる人もいるので、結構遠くてもちゃんと通えてるのは何人かの生徒がちゃんと証明してるから、そんな家が遠くてもどっか伊勢原市のどこかで住まないといけないっていうか、そういうことじゃなくて、ちょっと早く家を出ないといけないけど、普通に登校するときにバスとかもあるし、確か平塚から高校のバスがあるし、遠い人でも普通に楽に通えるような感じだから、遠い人はなかなか弁当とか作れないからカフェテリアがあったりとか、そういうのも一つのいい点かなって。制服とかもすごくいいなっていうふうに思います。あとその工場高校とかは学校内とか見学はできたけど、例えば体育館とかの方は見学できなかったんですけど、確か工場高校のホームページから見るとGoogle マップを活用して学校内をなんか360度見れるような機能がついてるので、気になる人はホームページを検索して、そこで学校ちょっと施設を気になる人はそれを活用して見てみてください。あとはもちろん私立だったら多分どの私立の高校もあると思うんですけど、特進クラス、選抜クラス、分離クラスみたいなとかもあったりしたので、そういうの気になる人も結構簡単に自分の合った実力に入ることができる感じです。あとは工場高校の一つの特別なこととしたら、ちょっと今なかなかちょっと名前思い出せないんですけど、確か神奈川県で唯一ある高校か大学だった気がします。大学になんかつながってるので、直接教えてもらうことができるみたいな感じのものがあるらしいです。実はそれもう少し詳しく知りたくて、それがちょっと気になってて、あんま詳しく話してもらえなかったので、それはもう少し
詳しく知りたいので、もし誰かちょっと分かる人がいればぜひコメント欄に教えてもらえたら嬉しいです。そうですね、総合的に言うと本当に施設が綺麗で、勉強面もちゃんと ICT とかも活用してて、すごい勉強しやすい環境が整ってる高校だと感じました。他になんか疑問点とか、あと自分もした質問とか答えてもらえたら本当に嬉しいので、ぜひコメント欄に書いてもらったら嬉しいです。この動画が気に入ったらグッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。バイバーイ。